静かな夜の闇に包まれながら、焚き火の穏やかな輝きが心を包み込みます。ゆっくりと炎が舞い上がり、その温かさが心地よい安心感をもたらします。焚き火の音とともに、心の中の緊張や不安も一緒に燃えていくようです。思い切り深呼吸をして、心身の緊張を解きほぐしましょう。座りながら、焚き火の明かりに目を閉じましょう。その温かな輝きがまるで心の中まで届いているかのように感じます。焚き火のパチパチという音が、心地よいリズムを奏でながら、心を穏やかに導いてくれます。焚き火の炎が揺れ動く様子をイメージしてみてください。それはまるで、心の中の不安や緊張が揺らめく様子のように思えます。焚き火の炎が大きく舞い上がるたびに、心も一緒に解放され、リセットされていくのを感じてください。焚き火の温かさが体を包み込み、疲れた心と体を癒してくれます。心地よいぬくもりに身を委ね、全身の力を抜いてください。心はすっかりリラックスし、穏やかな眠りへと誘われるでしょう。焚き火の灰が残る中、心地よい疲労感が全身を包み込んでいきます。そのままゆっくりと眠りに落ち、一日のストレスを完全にリセットしましょう。心が落ち着き、体がリラックスした状態で、美しい夢の中へと導かれます。焚き火の穏やかな輝きと音が、夢の中でもあなたを心地よく包み込んでくれることでしょう。安らかな眠りをお過ごしください。